夕飯前にビールをいただきます。今日はね、フェイツインホワイトエール、ホワイトビールですな。今日はね、乾燥じゃないんで 100m ほど離れたところにお一方いらっしゃるんでね、今日は一日喋りませんでした。今晩もあまり喋りません。